がさはい出たで最近こういうことっていうかゲップ少なくない？大丈夫？比率大丈夫かな？いっぱい出るようになった。近しいのかな。あと丸飲みもさ失礼。なんかもうちょっと5個で出ない。すごいなんか湿ったゲップが出た。終わるか。いうお
スバテーズ派です。よろしくお願いします。普段は歌配信などをしております。よかったら見に来てくれると嬉しいです。よろしくお願いします。特に大きい F、G、H、I おいしい。ああ、でもやっぱりみんなこうちっちゃいすっごい水っぽいの出た。おいしい。でかいエップ。今何分喋っすっげえ喉に泡が残ってる。出そうで出ない。よし、出た。失礼。そろそろこれ何ミリリットルだ。500ミリリットル飲み終わりました。ごめん、咳した。わかんないな。録音き
一気に出たわ。あ、すっきりした。全然やんけ。なめとんのか。